日本や韓国、シンガポール、台湾などとのトラベルバブル開始のきっかけになる可能性があると。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今回はタイにはいつ行けるというテーマでお話しさせていただきます。先日こんな質問をいただきました。タイにはいつ行けると思いますか？予想ですが、タイはビジネスで行っている人も多いし、観光客も多いし、行きたいなと思っている人が多い国の一つだと思います。私も初めて一人旅に行った国はタイでした。20年以上前、19歳の時です。あの頃はタクシーに乗っても目的地に連れて行ってもらえずに、いかがわしい店に連れて行かれそうになったり、タイの紀ノ国屋書店に行った時に、そこで日本語の書籍コーナーに行ったら、タイ在住の初老の日本人の男性から声をかけられたんですが、一人旅をしていると言った途端に、あなたがもし怪我をしたり事件に巻き込まれたりしたらどうするんですか？両親に対して悪いと思わないんですか？と説教を食らったりしました。あの頃はそんな危険性もありましたが、今では安全性も上がり、とても生きやすい国、楽しめる国になってきましたよね。顔パッド食べて、顔マンガイ食べて、トムヤンクン食べて、仏石巡りしてタイマッサージ受けて、面白いことたくさんある国ですよね。今回タイはいつ行けるのかということについて、旅人歴20年以上の私住明がお伝えさせていただきます。今後の海外旅行計画の参考になると思うので、ぜひ最後まで見てみてください。このチャンネルでは旅のこととか海外のこととか海外の最新情報をお話ししています。これからもいろいろな情報を配信していこうと思うので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではまずタイの現状からお伝えしたいと思います。皆さんは今タイに行っている外国人の人いると思いますか？それともいないと思いますか？いると思った方は月にどれぐらいの外国人がタイに入っていると思いますか？調べてみてこの数字驚いたんですが、こちらの記事をご覧ください。アジアトラベルノートから11月4日の記事になります。タイへの10月の外国人入国者数は約4万5000人。日本人は2480人。そんなに入ってるんですね。4万5000人って正直驚きました。それではこのタイに入国している人たち、どんな人たちなのか、今入国できる人たちを外務省のホームページで調べましたので、こちらご覧ください。タイ政府は7月1日以降、以下の通り外国人の入国制限の一部緩和を実施することを発表しました。コロナが始まってから外国人は入れなくなっていたようなんですが、7月の1日から外国人が入れるようになったということです。それではどんな外国人が入れるようになっているのか。まずは労働許可証を持っている人、そしてその配偶者と子供。2つ目は永住者。3つ目はタイの国籍を持っている人の両親、配偶者、子供。4つ目はタイの国内で医療サービスを受ける外国人、そしてその介助人。5つ目は留学生及びその両親。6つ目はタイに駐在する外交官、またその両親や配偶者や子供。その他にもいくつかありますが、基本的にはこのような人たちが入国できるようです。それでは実際にタイに入国した人の記事がありましたので、こちら紹介させていただきます。NNA アジア経済ニュースから10月15日の記事になります。この方はタイで仕事をしていた方で、労働許可証を持っている方のようです。タイに入国の際に必要となりましたのが、まず1つ目、コロナ保険への加入。2つ目、入国後に14日間の隔離を了承すること。3つ目はその隔離をする時の指定ホテルがあるので、そちらの予約を取ること。この指定ホテルがほぼ全部のホテルが満杯状態で、予約を取るのがすごく難航したという話が載っていました。そして PCR 検査を受けて陰性であること。このような形で入国できたようです。ですので観光で行くというのはハードルが高いようです。しかしタイは観光に関しても国境を開放し始めています。その一つとして特別観光ビザというものがあります。この特別観光ビザはタイの保健省が新型コロナウイルス感染拡大国リストというものを作っているらしいんですね。そのリストの中で低感染危険国となっている国から入国する者のみ、この特別観光ビザが申請できるということです。こちらの特別観光ビザに関してはまだ始まって2ヶ月も経ってないんです。初めて特別観光ビザで観光入国したのは10月の20日に中国の人たちが第1弾として入国をしてます。この場合は銀行口座に一定額の預金があることを証明すること、また入国時宿泊施設で14日間の
隔離をすること。この宿泊する施設、指定ホテルもある程度の料金がするようです。そして滞在中、2度の PCR 検査を受けること。こちらを守った上で観光入国ができる、そういったシステムのようです。まだまだお金もかかるし、ちょっと観光に行こうというような現実味が薄いところではありますし、こちらのタイ大使館のホームページでは、日本からは特別観光ビザで入国はできませんとなっています。日本は現在、低度感染危険国ではないということになります。ですので、結局日本からは特別観光ビザでタイに入ることはできないということになります。ただ、このタイ保健省が定めている新型コロナウイルス感染拡大国リストなんですが、毎月15日と30日に更新されますので、今後日本の感染者数が少なくなってくると、日本も特別観光ビザで入国できる国と認められるようになると思います。ただ、14日間の隔離もあるし、お金もかかるし、観光に関してはちょっと現実味ないなというところにもなりますよね。そこでこんな記事を発見しました。タイランドハイパーリンクスというサイトで10月の19日の記事になります。タイ政府は中国政府に対し、2021年1月までにトラベルバブルを開始することを求めていますと書いてあります。このトラベルバブルというのは、感染が少ない国同士であれば、その国の国民たちのビジネスや観光での移動をできるようにお互いしましょうというような、そういったものになるんですが、例えばこの場合は中国とタイだけではお互い行き来できるようにしましょうよというような、そういったことをタイから中国に打診しているということなんですね。そしてタイの観光スポーツ省大臣がこのように語っています。中国とのトラベルバブルの合意は、日本や韓国、シンガポール、台湾などとのトラベルバブル開始のきっかけになる可能性があると、そのように語ったようです。ですので、将来的には日本とタイのトラベルバブルが構築されるかもしれないです。そうなると、タイにも観光で行けるようになってくるかと思います。そしてもう一つ、タイにいつ入国できるかということを考える参考になる記事がこちら、NNA から10月の9日の記事なんですが、タイは外国人が入国した後に義務付けている隔離期間を現在の14日から10日間に短縮することを提案した。外国人旅行者の誘致を目的としており、新型コロナウイルスの感染リスクが低い国地域からの入国者の隔離期間は7日間に短縮することも検討しているということです。実際こちらに関しては見送りとなってしまい、10日間や7日間に短縮されることなく、現在は14日間の隔離期間のままで行こうという形に収まったところではあるんですが、ここで思うのがですね、やはりタイは早く観光を再開したいという気持ちがあるということが、これらの政策からも見えてくると思います。タイの国時代、観光産業が盛んで、たくさんの外国人が来ることにより国が潤っている、そういったところもあるので、早く外国人の人たちに戻ってきてほしい、そういった気持ちは強いように思います。20年以上前にタイに行った時は、カオサン通りには旅人たちがたくさんいて、通り沿いの宿に泊まったり、レストランで食事をしたり、バーでお酒を飲んだり、露店で買い物をしたり、今となってはその頃カオサン通りで商売を頑張っていたタイ人、そのタイ人たちの子供が大人に成長し、親が金を持っているのでカオサン通りでそのタイ人たちが遊んだりもしているというような話も聞いたりします。それぐらいカオサンバブルと言いますか、これは私が今勝手に作った造語ですが、観光のバブルでどんどん潤ってきた国にもなります。そして今も安全になってきたということもあり、観光者も続々と増えてきているので、確か2019年はタイに来た外国人の旅行者の数が最大を記録したと思うんですが、それぐらい観光産業が盛んな国でもあります。ですので、早く外国人たちに戻ってきてほしい、早くコロナが収束してほしい、そう思っていると思います。そのコロナについてなんですが、タイ自身の感染者数はどれくらいなのでしょうか。この14日間での感染者の合計数は225人、死亡者数は0人。昨日の新規感染者数は25人ということです。ですので、現在抑え込みに成功しているということになると思います。タイ国内でのコロナでの感染者数が増加しない限り、タイが観光客を受け入れていく時期は他の国に比べても早いんじゃないかと思います。それではあとはどうすれば、日本での感染者数が少なくなれば、日本とタイとのトラベルバブル、こちらが構築されるということにもなってくると思います。そういったところでは世界の感染者数、日本の感染者数が下がってくる必要があると思うんですが、
今接種が開始されているワクチンが効果を示してきて、本日イスラエルも今年度中にワクチンの接種を開始すると発表しましたし、世界各国はワクチンの接種の開始に向けて準備を始めている状況です。そういったところでは来年の春くらいにはトラベルバブルが構築されたらいいなと思ったり私はします。そのあたりが難しければ、日本からの観光客も多い来年の夏ぐらいには観光客も行けるようになっていたらと思います。そんな中でもワクチンの情報、ワクチンがどれぐらい効果を示しているのかというところは重要なことですので、そちら統計を取ってますので、少しそちらを見てみたいと思います。まずこちら12月の5日にワクチンの接種が始まったロシアの数値なんですが、新規感染者数の数値を見ていきたいと思います。7日の新規感染者数28,701人、8日の新規感染者数27,798人、9日の新規感染者数25,752人となっています。また12月の8日にワクチンの接種が始まったイギリスなんですが、7日の新規感染者数17,271人、8日の新規感染者数14,718人、9日の新規感染者数12,281人となっています。ということで、どちらも数値は下がってきているんですが、ワクチンの接種を開始してからまだ数日程度ですので、この数値の変化はただの一時的なもので、ワクチンの効果ではない可能性もあるかとは思います。引き続き1週間、2週間と数値を追っていくとだんだん分かってくると思いますので、これからも数値を追っていきつつ発表していきますので、そちら楽しみにしていただければと思います。今回はタイにいつ行けるのかということでお話をさせていただきました。現時点ではタイに行っているのはビジネスで行っている人、また外交官ですとか留学生、そういった人たちが行っているようです。タイ自身は10月から特別観光ビザでの観光、そちらをできるようにしました。こちらに関してはお金もかかるしというところで現実味が少ないところになりますが、タイ自身としては中国にトラベルバブルの形成、そちらを打診していたり、入国した外国人の隔離日数を14日から10日や7日に少なくしようとしたりと、観光客の受け入れに対してコロナが大丈夫と判断した時点で早急に始めていこうというような、そういった姿勢が伺えます。なるべく早くたくさんの人がタイに行ってタイ料理を楽しんだり、仏石巡りをしたり、象に乗ったり、ビーチに行ったり、また楽しいタイ観光旅行ができる日が早く戻ってきたらいいなと思います。あとここに楽器をよく置いているんですが、こちらアフリカの楽器になります。私はこの楽器を演奏しているんですが、どんな音がするかちょっと弾いてみますね。この楽器を演奏しています。もしご興味がある方がいたら、ムビラヒコヨというホームページがあるので、そちらで詳細を見ていただくことができます。そしてもう一つ宣伝させてください。私はアフリカのミュージシャンの人たちと契約して、アフリカの音楽をダウンロードできるサイト、そちらを運営しています。先ほどの癒しの音がするようなアフリカの伝統音楽から、アフリカで頑張っているミュージシャンたちのとてもかっこいい音楽がたくさん揃っています。もしよければ覗いてみてください。そしてダウンロードしていただくと、そのアフリカのミュージシャンの生活を助けることにもつながりますので、ぜひよかったらご覧いただければと思います。いつも動画を見ていただいて、いいねとコメントをいただきありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。